明日の熱中症情報を見ていきましょう。まずはお天気を確認していきます。北日本から東日本、高気圧に覆われて強い日差しが届きそうです。気温もぐんぐん上がりそうですね。一方で西日本なんですが、雲が広がりやすく、太平洋側を中心に雨が降ったりやんだりとなりそうです。それでは熱中症情報を確認していきます。すると札幌から西日本にかけて広く厳重警戒レベル、中でも名古屋や福岡、那覇などは危険レベルというランクになっています。どんどん気温が上がっていきますので、屋内外問わず塩分や水分補給、そして涼しいところでの休憩など熱中症対策を万全に行ってください。以上、明日の熱中症情報でした。